どうも、ハイチです。ちょっとそれ髪が跳ねてますね。今午前4時20分に動画を撮ってるんですけど、ちょっと相談メールを読んでたらですね、どうしてもなんかちょっと喋りたくなって動画を回してます。で、最近あの動画ちょっと更新できてないんですけど、そう、咳風がねちょっと悪化してて声を張るとですね、割と出るんですけど、声は張るとね咳込んじゃうんですよね。最近の動画こう編集入れてるんで、結構咳込んだシーン全部カットできるんですけど、で今回は相談のことなので、あとは結構短く話す予定なので、ちょっとカットなしで、咳込んだらそこは申し訳ない。でね、今読んでて、結構こう、まあ、受験生がほとんどなのかな、きっと。自分がやってることがうまくいかなくって、で周りがすごくうまくいってるように見えて、で比べてしまって、ああ自分なんてなーとか、ダメなんだなーって思っちゃって、それぐらいだったらまだいいんですけど、なんかもう絶望しちゃってる感じのメールとかも結構あって、で少し喋ろうかなと思って、カメラを回しております。まあ、今までもいろいろとこうそういう面では伝えてきたつもりなので、あんまり重複しないようにはなとは思ってるんですけど、今ね読んでてね、まあ、みんなにメール、あの相談メールの文面見せてないから、ちょっとこうしっくりきにくいところはあるかもしれないんですけど、あの今読んでて感じたのは、もうちょっと自分を信じてもいいんじゃないかなっていうのはすごく思います。人と比べるっていうのは自分にとっては結構自然な感情だと思ってて、しょうがないんじゃないかなって、比べちゃうのは。まあ比べないでいられる強い人もいるとは思うんですけど、比べちゃうのはしょうがない、しょうがないんですけど、でももうちょっと自分が今やってることもそうだし、自分自身のことをもう少し信じてあげて、で今やれること、今やるべきことにそこに集中して打ち込んでみてはどうでしょうかっていうのをすごく思います。であとはですね、比べてしまうときに、あの結局最終的に自分にとって、プラスになったらいいと思うんですよ。悩みっていうのは、まあ、プラスにいけなくてもマイナスにいかなければいいのかなと。人と比べてさ、周りの方がうまくいってるから自分がダメだとか、自分がクソだとか、マイナスですよね。そうじゃなくて、じゃあもし自分がうまくいってなくって、周りがうまくいってると思って悩むんだったら、なんで自分は今うまくいってないんだろうなって、あの人はなんでうまくいってるんだろうなっていうのを自分なりに分析したらいいし、答えなんて決まってないからね、そんなこと。自分がそうだと思ったらそれが答えなんだよ、うん、そうやって自分に生かしていければ、悩むことは悪いことではないと思う。けれど悩むとさ、やっぱり足とか足が止まりがちなんだよね。ペン、あの勉強のペンも進まなくなるし、集中もできなくなってしまうから。だからやっぱりもう11月の中頃なので、時間がどんどんなくなっていってしまうから、あまり長時間悩んでももったいないでしょ。そこを切り替えるっていう意味でも、その悩み、周りがうまくいってんのになって思う悩みと立ち向かうんだったら分析をしに行く。もしそれはそこまでじゃないんだったら、ただただ自分がダメなんだって思うぐらいのもんだったら、割り切って自分を信じるしかないって。自分がやってることをあのこれでいいのかなとか、自分ダメなんじゃないかなって思いながら勉強するっていうのは、勉強効率の面から考えても非常にもったいないんですよ。効率下がっちゃうからね。だからぜひ
信じるっていうのは難しいかもしれないけど、でも今やできることとか今やるべきことっていうのははっきりしてるはずなの、みんなにとってね。なのでそこを突き進んでほしいと思います。それをすごく思ったので喋らせていただきました。最後に今日医者新しい医者、違うお医者さんに今行ってきたんですけど、まあそんなにひどい状態ではないんですけど、ただちょっと長引くかもしれないですねみたいなことを言われてしまったので、薬は増やしてもらったんだけどねだからちょっと勉強動画とかではいみたいな感じで言うのはもう少し先になるかもしれないんですけど、まあもしよかったらねまた勉強動画使ってやってください。自分もまだちょっともうちょっと仕事頑張るんで、みんなも体調に気をつけながらね、俺が言うのも説得力ないけど体調に気をつけながら頑張っていきましょう、ね、あと泣いても笑っても数ヶ月だよ。お互い頑張ろうね。